はい、じゃあよろしくお願いします。今回は高校数学数2の解と係数の関係丸3をお送りします。でこれでね、3本目となって、前回とまたね違ったタイプの問題を今回は3問取り上げていきます。なのでできそうな子はね、ぜひ動画を止めてやってみてください。で問題を確認してもらって分かんないのがあれば、今からね全部解いていきますんで聞いてもらえたらと思います。いいかな。じゃあ早速ね、まず1番から解いていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で前回はそのアルファ足すベータ2つの解をね、アルファ足すベータとアルファベータを使ってこう変形使って解く問題だったんですけど、今回は因数分解しますね。因数分解、ただし複素数の範囲で因数分解しようだから、こうカッコカッコを作った時に i を使って OK なんだよね。複素数が OK なんで。でまずこれをどう解いていくかっていうと、これ解いていくにあたって一つの公式が必要になります。でどれかっていうと、これ2つ前の動画です。これの同じタイトルなんだけど、これの ① もしよかったらそっち確認してみてください。そこのポイントでやった3番の問題、これは ax2+bx+c を因数分解、すると、因数分解するとは書かなかったけどね、 a かっこ xx-α 一つの解です。で、カッコ x-β ということで、これの解いた時の2つの解を使って a カッコ x-答えっていうのが公式であるんです。だからまずこれ普通に解いていくので、どう解くかっていうと、これをね、イコール0がついてると思ってで解いていく。でこれね、もし因数分解できれば簡単に解けるんですけど、これちょっとできないので、解の公式を使って解いていきます。で、解の公式使うんですが、ここ、b がね、半分できるんで、b' が4。それ使って解くと、x は a 分のだから1分ので書きません。で、マイナス b' だから、マイナス4。プラスマイナスルート b' の2乗だから、4×4=16。マイナス ab なんで、マイナス5と。つまり、マイナス4プラスマイナスルート11になります。で、これは、マイナス4プラスルート11っていうのと、マイナス4マイナスルート11っていう2つの答えが書いてあるんです。合わせて書いてあるけどね。で、その2つの答えがアルファ、ベータになります。だから、今回ね、これを因数分解しようと思って、答えを書こうと思ったら、まず a が必要なんです、本当は。公式は、これが公式ね。で、a が先に出てくるんですけど、今 a1 なんで書きません。だからないんです、今は。で、あとはこの2つの答えをここに入れればいいから、x。で、マイナスがつくので、まず、アルファの方、マイナス4プラスルート11だと思って、両方符号を変えます。このマイナスの効果でね。つまり、プラス4マイナスルート11閉じる。で、後ろ、x。で、後ろは、マイナスバージョン。こっちのね。これにマイナスの効果で符号が両方変わるから、これで因数分解が完了と。いいね。こんな感じでやってみてください。もちろんこれ、括弧ね、逆でももちろん OK ですけどね。で、次も同じようにやっていきます。だから、これもね、イコール0がついてると思って解いていく。で、これも因数分解ができないので、解の公式使うと、これまた半分できるね。b' がマイナス2なので、x イコール a 分の3分のマイナス b' だから2、プラスマイナスルート b' の2乗で4。で、マイナス AC だから、マイナスと3とマイナス1かけて、プラス3となります。だからこれちょっとね、書きませんけど、7になるね、中身が。で、2つ、答え何かっていうと、3分の2プラスルート7と3分の2マイナスルート7。この2個になります。で、それをここに書けばいいんです、あと。ただし、今回気をつけなきゃいけないのが、A が今回3なので、それを絶対書く先に。3って。これね、本当に書き忘れるんで、ここの答え。これ気をつけてね。A を先に書きます。で、ちょっとね、幅の関係で、ちょっともうちょっと左から行こう。ちょっとね、狭くなって申し訳ないけど、3。括弧 x
マイナスね、必ずマイナス1個目の答え3分の2プラスルート7。これすごい違和感ありますけど、このままで大丈夫です。無理に開かなくて平気だからね。で x マイナス3分の2マイナスルート7とね、これで OK でございます。この状態で丸になるからね。で、ラストです。で、ラストも同じようにやっていきましょう。まずね、イコール0があると思って解いていくと。で、今回 B' 使えないんで X イコール 2A 分のだから4分の B の2乗9プラスマイナス、間違ったなぜ B の2乗に、ごめんね、マイナス B だからマイナス3で B の2乗だね。マイナス 4AC だからマイナス32か。つまりルートの中身がマイナス23になるからマイナスがね出てくるのでルート 23i になります。いいね、ルート 23i、 これちゃんと書いとこうか。つまり4分のマイナス3プラスマイナスルート 23i です。で、これも今までと同じで4分のマイナス3プラスルート 23i と4分のマイナス3マイナスルート 23i の2つの答えが入ってると。で、それをこことここに書けばいい。で、A を忘れないようにね。で、A が今回、ここに2があるので、2カッコ X マイナス4分のマイナス3プラスルート 23i なんですが、これね、俺が昔やった時に、マイナスマイナスになった時は符号変えなさいって俺は言われてたので俺は変えてしまうんですが、これちょっと学校の先生の指示をまたねちょっと合わせてください。きっとね直した方がいいと思います。つまりこれをプラスにすることによってここがプラス、そしてここも変わります。一緒にマイナス配ってるからね。だからちょっと3をもうちょっとこっちから置くとこうなる。いいね、元々のここのマイナスの効果でね。で閉じます。もう一個x マイナス、先に1回書くよ。4分のマイナス3マイナス、あ、口でマイナスと言ったのに書いちまった。マイナスルート 23i 入ってる？あ、大丈夫だね。で、これもこのマイナスの効果でプラスで、こことここ変わるから取れてプラスになります。で、閉じると。すげえ右下がりになった気がするけど、まあ許して、はい、といった感じです。いいかな。なのでね、まあ、2個前の動画からちょっとつながってしまって申し訳ないんですが、その解と係数の関係丸1の時にやった公式、これだね。 AX2 乗プラス BX プラス C を因数分解するとこうなると。で、これを使うためには答えが必要なので、この解が、だからそれを出してあとは作るという感じでやってみてください。では今回は高校数学数2の解と係数の関係丸3をお送りしました。おい、詰まっちゃった。今回もね、ここまでご視聴いただき本当にありがとうございました。で、まだまだ続きますが、次回もねまた違うタイプの問題やっていきますので、もしよかったらそっちの方も見てみてください。ほんじゃ、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。